この日はこれからフランス・アルザス地方へ向かいました。今回訪れた町はドイツとフランスの国境にあるストラスブールとコルマールという町です。この日も朝から青空で気持ちいい天気でした。気温は確か37度ぐらいありました。駅に着きました。これから電車で2回乗り継いでフランスへ向かいます。駅の中にあるカフェで朝のコーヒーを飲むことに、こちらはストロベリーコーヒーです。気になったので注文してみました。フルーティーな感じで意外と美味しかったです。電車からの眺めです。ヨーロッパの街並みを見ながらの電車旅は飽きずに景色を眺めることができました。ドイツの国境付近で乗り継ぎました。電車に揺られること2時間、ストラスブールに到着しました。駅もガラス張りでとてもかっこよかったです。これからストラスブールの旧市街へ向かいます。建物もドイツの街並みにも少し似ていて、フランスとドイツの文化が入り混じっていました。ケルンの動画でも登場したヨーロッパあるあるの電車みたいなバスです。旧市街のプティットフランスに着きました。メルヘンで絵本に出てくるような建物が街全体に広がっています。ここストラスブールはクリスマスの首都とも呼ばれていて、クリスマスになるとヨーロッパでも最大級の規模を誇るクリスマスマーケットが出現するようです。クリスマス中のストラスブールにもぜひ訪れてみたいです。通りかかったフランス人の方に記念に1枚撮っていただきました。次は街のシンボルでもあるノートルダム大聖堂に向かいました。ヨーロッパを歩いているとよく見かけるメリーゴーランド、ここにもありました。前方に見えるのがノートルダム大聖堂です。高さ142メートルもあり、遠くから見ても圧倒的な存在感がありました。可愛い街並みにこの大聖堂のギャップが面白かったです。外は37度あって暑かったですが、中はとても涼しかったのが印象に残っています。一通りストラスブール観光ができたので、これから隣町にあるコルマールへ向かいます。この日はコルマールで宿泊しました。バイバイストラスブール。電車で約30分、コルマールに到着です。コルマールはストラスブールと比べるととても小さな町というよりかは村に近い規模です。コルマールといえば美女と野獣やハウルの動く城のモデルになった町としても有名な場所です。フランスも白夜の影響でまだ明るいですが、実はこの時すでに7時だったので、ホテルの近くで夕飯を取ることにしました。アルザス地方は料理もワインも有名だということで、ご当地グルメをいただきました。フランクーヘンというピザに似た食べ物とアルザスワインをいただきました。夕飯は日本円で約1万円ほどでした。夜の街並みもおしゃれでとても良かったです。次の日は朝からコルマール観光へ。昨日の夜とはまた雰囲気が一転して静かな街へ戻っていました。とにかく街並みが美しすぎました。妻に頼まれて朝のコーヒー調達へ。妻がフランスでどうしてもクロワッサンを食べたいというので、パン屋でクロワッサンを買って近くのベンチで簡単な朝食をとりました。今まで食べたクロワッサンで一番美味しかったです。これからコルマールのメイン観光地へ向かいます。こちらがハウルの動く城のモデルになったとされる町です。コルマールは街全体にゆったりとした時間が流れています。
これだけカラフルな建物は日本ではなかなか見れないので別世界でした。コルマールは小さな村のため、だいたい約1時間もあれば回ることができます。さて、これからドイツに帰ります。帰り際、駅で珍しいチーズの自動販売機を見つけました。新鮮です。今回はフランス・アルザス地方をご紹介させていただきました。皆様、ご視聴ありがとうございました。